カモメは、長高地鳥目カモメかカモメ属に分類される鳥類。夏季に、ユーラシア大陸北部やカナダ西部、アラスカ州などで繁殖し、冬季になると、アフリカ大陸北部やヨーロッパ、ペルシャ湾沿岸部、アメリカ合衆国西部、中華人民共和国東部などへ南下し越冬する。日本では主にアシカモメが、冬季に越冬のため飛来するが、アシュ、コカモメが飛来した例もある。 全長40から46センチメートル。翼海長110から125センチメートル。頭部や体下面の歯衣は白い。背中や翼面は青灰色の羽毛で覆われる。お歯の色彩も白い。初列風切りの色彩は黒く、先端に白い斑紋が入る。くちばしは小型で細い。甲子は細い。くちばしや甲子の色彩は灰気緑色や黄色で。 口し先端に不明瞭な黒い反紋が入る個体もいる。幼鳥は全身が肺褐色の羽毛で覆われ、肩を覆う羽毛や翼上面の外縁が泡褐色。和名は幼鳥の反紋がカゴの目のように見えることが由来とされる。お葉の先端が黒い。口しは黒い。胞子の色彩は泡、ピンク色。下記は頭部から頸部にかけて斑紋がなく、陶器は 頭部から頸部にかけて泡褐色の反転が入る。以下の亜種の分類、分布は IOC ワールドバードリストに従う。和名は日本鳥類目録改定第7版に従う。沿岸部や川口、干潟などに生息する。同化多種と根群を形成することもある。漢字表記は本種の鳴き声に対する当て字で、アメリカ合衆国における AMU も鳴き声に由来する。 食生は雑食で、主に魚類、動物の死骸などを食べる。繁殖様式は卵生。集団繁殖地を形成する。沿岸部の岩礁や草原などに巣を作り、卵を産む。生後3年で成長バネに生え変わる。ありがとうございます。